はい、皆さんおはようございます。こんにちは、こんばんは、おかぴでございます。全国各地の市役所や県庁、学校であったり、あとは警察なんかの役所飯を巡っていく企画、始まったばっかりでございますけど、今回はこちらですね、兵庫県庁にやってまいりました。で、兵庫県庁ね、1号館、2号館、3号館とあって、2号館と3号館にね、それぞれ喫茶室が入っていると情報入手したので、今回はこの2号館に入っているところでランチをいただいてみたいと思います。じゃあ早速行ってみましょう。はい、館内入りました。今回利用していくのはドリームカフェというところです。はい、こちらでございます。ランチ以外にもね、スイーツなんかもあるみたいですね。で、営業時間がね、10時から17時で、ランチは11時半から13時半までの時間となっております。で、ランチ以外にもお弁当なんかもね、お昼には出ているみたいです。ワンコインで安いですね。で、こちらのお店、障害者のインターンシップとしてね、活用されて、委託事業として運営されてるみたいです。じゃあ行きましょう。はい、到着しました。こちら1階にありますドリームカフェさんです。看板ありますね、見てみましょう。ランチはすべて600円、なかなかお手頃ですね。いいですね。で、本日のパスタ、このパスタセットとピザセットがメインみたいですね。ピザセットはちょっと売り切れたのかな、なかったです。で、日替わりでパンとスープサラダが、こんな感じか今日。なるほどね。他にも曜日限定の水曜日は丼、あと数量限定のカレーセットなんかもあるみたい。へえ、どれにしようかな。てなわけで悩んだ結果、本日のパスタセット、ボロネーゼのサラダ、パン、ドリンクのセットにしました。で、追加で100円でね、デザートもつけられるので700円でございます。いただきます。まずはね、サラダからいただきます。セットはね、サラダかスープのどちらか選べて、私はね、サラダにしました。で、今日はひじきのサラダでした。でね、画面見えるかわかんないんですけど、キャベツとかきゅうり、トマト、人参、あとひじきね、大豆とか、いろんな食材がねミックスされているので、すごく栄養バランスも良かったですね。ありがたいです。こんな感じで単品ドリンクとかスイーツもあるみたいですね。なかなかこれもお手頃でおすすめですね。じゃあ改めてボロネーゼいきましょう。上にね、もりもりと乗ったソースがあるので、一旦混ぜてね、いただきましょうと思ったらね、意外とこうソースが下に溜まったりして、パスタあるあるですね。これ混ぜてて思ったんですけど、麺の量もね、そこら辺のカフェの 1.5 倍ありそうで、ボリューミーなんですよね。これがね、また美味しいんですよ。肉肉しさもありつつ。はい。で、店内だとね、兵庫県内の障害福祉事業所で作られた、こんな感じでね、製品もいろいろ販売されていて、これ全部お手頃で、しかもね、バリエーションが豊富なんですよね。こんなガマ口があったりとか、これはね、コードホルダーとキーカバーで、あとはね、陶器の器なんかもあったりして、すごい面白かったです。というわけで、そんなこと言っている間にパスタもラストスパート。麺ももちっとしていて、お肉の旨味もソースに染み込んでいて、本当に美味しいボロネーゼでした。そして計画通りのソースの残り具合で、ここで最後まで残しておいた豆乳パンが輝く時が来ましたよ。最後にお皿に残ったソースをこうやってパンでね、こそげ取る、この瞬間が楽しみなんでございます。そしてたまらなく美味しいのでございますね。なかなかね、カフェだとサラダセットとかね、スープセットっていうのもあってもね、パンもついてくるっていうのはね、なかなかないし、この豆乳パンはね、ふかっとして優しい甘みでね、さらにこう小さいサイズで1個だけついてくるっていうのがまた良かったですね。パンまでついて、ボリューム満点、とっても美味しいパスタセットです。そしてラストに100円で追加したスイーツ、こちらですね、チーズケーキ、レアチーズケーキですかね。バイキングに行くとね、よく置いてある、まあ、こんな感じのねケーキって言って想像できますかね。ですね、ね、
まあ、ただね、この100円でついてくるっていうお手頃感と、この2カットっていうのがね、またちょうどいいサイズ感なんですよ。いやー、ごちそうさまです。そして、セットのカフェオレを食べてラスト。いや、落ち着きますね。雰囲気もね、すごくこう、落ち着いた空間で、ね、広々としているので、リラックスできます。はい、改めてごちそうさまでした。はい、今回はね、兵庫県庁の美味しいランチご紹介しました。三宮駅の方からもね、歩いて来られる距離ですし、地下鉄も通ってるので、気になる方はぜひ行ってみてください。じゃあ最後までご視聴ありがとうございました。バイバーイ。